今日はマスターのお誕生日、ゲットワイルド先輩とうなぎ先輩がA×Cでお祝いしてくれました。A×Cがオープンしてから毎年美味しい料理でお祝いしてもらっています。ちなみに石橋シェフも同年代です。ちょっとだけ名前を覚えている料理をご紹介します。どの料理もとっても美味しいよ。今日はコースでいただいたけど、平日の洋食ランチもおすすめだよ。みんなも行ってみてね。